ただいま僕はコスタリカに来ております。ここにね来た理由はただ一つです。一つだけです。ペルーの国家文化遺産でもある飛躍をいただきにやってきました。この動画ではアヤワスカが僕に教えてくれたことを次の世代にもお渡しできればと思います。これから向かいます。コスタリカ、今回はアメリカ、カナダ、フィリピンに続き4カ国目となる新たな国外の約10時間の旅になります。オルバニーレンスラー駅から電車で4時間かけてニューヨークシティへ、そしてニューヨークシティの少し外にあるニューアーク・リバティ国際空港から約6時間飛行機でコスタリカへ向かいました。今回は特別なダイエットのため機内で出されたスナックやジュースはいただくことができず、バナナとゆで卵を持参していきました。ちなみにバナナはコスタリカの関税で全て没収されました。今回到着した空港はリベリアにあるグアナカステエアポート。人口264,238人、コスタリカ観光の中心となっている州でもあります。今回アワスカを体験するのはノザラーですが、まずはここリベリアで一日を過ごすことにしました。の温かみを感じるヴィンテージトヨタで送ってもらい Airbnb に無事チェックイン。この時はまだこの先にとんでもない経験が待ち受けていることを僕は何も知りませんでした。コスタリカ最高。焦る気持ちが全然ないっていうか、なんかシティとかだとうわ働かなきゃ働かなきゃっていうなんか軽い競争マインドみたいなのがすごい出てくるけど、ここにいるとすごいそういうことを全く感じない。変な競争感覚を全く感じないプレッシャーだったりとか、まあ、それがある意味デベロッピングカントリーに いる良さでもあるのかなっていう、自然にすごい囲まれて楽しみだね。本当に来てよかったし、本当にどうなるんだろう。だから2時間かけてね、結構山奥に行くらしいんで、道もガタガタで酔わないことを祈って向かいたいと思います。翌朝ニコヤ半島の一部であるノサラに向かいます。世界のブルーゾーンの一つに含まれ、ブルーゾーンとは100歳以上の人が多く住んでいる地域のことで、ナショナルグラフィックによるとこれらの人口には心臓病、糖尿病および現代の西洋のライフスタイルによって悪化した一般的な病気の症状も少ないとのことです。道を進めば進むほど道は荒れ始め、これから体験する儀式への緊張感と期待感が少しずつ大きくなっていく感覚を感じました。長かった、マジで長かった道のり。そしてやべえこの場所。今回僕らが泊まる場所です。Oh yeah, I heard a monkey. I heard it. Ooh. Oh, there is a big bird here. Where? Right there. Oh, that's a squirrel. No, over there.
Oh, no, that's a monkey. Oh, is that a monkey? That's a monkey. Wow. I think. It's a small monkey though. Yeah, they are tiny. I don't know if you guys can see it, but there's literally a monkey there. アヤワスカはですね、ペルーの国家文化遺産でもあるんですけど、まあ、飛躍と言われる DMT が入ったお茶でもあるんですけど、アマゾン川から取れる鶴の植物を2種類ぐらい、ね、混ぜたりするんですけど、それはなんか行く場所によってどういう鶴を混ぜるかとかも、場所によって全然違うし、混ぜ方とか混ぜる種類によって効果とかも全然変わってくるんですけど、アヤっていうのは先祖民族の言葉、ケチョ語で魂とか死者とか、先祖とかっていう意味があるらしくて、ワスカっていうのはね、鶴っていう意味があるらしくて、こう死者をつなぐ鶴とか魂の鶴っていう意味がアヤワスカにはあって、昔からね、先住民族の中では伝統の、薬として、メディセンとして、プラントメディセンとして使われてるっていう感じで、なんでね使おうかなっていうところはね、これからちょっと話できればと思うんですけど、一回ちょっとアンパックしないといけないんで、部屋戻って、荷物整理したいと思います。あとね、部屋もお見せできれば、この後みんなでね集合して、グリートがあって、ご飯が、晩ご飯があるっていうような流れなんですけど、ホテルは別にアイワスカを飲む部屋、飲む場所がまだ車でまた5分ぐらいのところにあるんで、そっちに向かって飲むっていう感じなんですけど。 Should we get that banana, guys? お部屋がこんな感じです。 This is the kitchen. 今パワーオフで AC も電気もないんですけど、次誰かがデコレーションしてくれた。And this is Barry. Hey, hey buddy! That was a nasty slap. Let's try it again. Oh, yes! Sounds better.到着して1日目の夜は、なんて場所にたどり着いたんだろうかと思う気持ちとともに、集まってくる人たちの緊張感とテンションを余計に感じました。今回の半分以上の人たちが初めてアイワスカを体験する人で、お互いにどんなサイケデリックを体験してきたかなど、これまでにアイワスカを体験した人からのティップスに耳を傾けて、ただ時間が過ぎていきました。明日になってほしいような、なってほしくないような。今日は2日目の朝でございます。昨日はね、晩ご飯食べてめっちゃうまかった。マジで本当に全てローカルのもので、全てフレッシュで、シェフは1週間に2回マーケットに行って、そこからご飯を買ってくるらしくて、久しぶりになんかめっちゃフレーバーのあるご飯を食べて、なんかすっげー元気超最高。マジここ本当に。今回のリトリートはアイワスカを飲む以外にも、セルフグロースに欠かせないスケジュールが毎日組み込まれています。そしてこの日、初日のヒーリングワークを行いました。今ね、セメティックリリースワークっていうブレスワークを終えてきました。いろんな気づきもあったし、ちょっと喋れる状態じゃないんで、一回この後昼ご飯があるんで、お昼ご飯食べた後で、ちょっと座って落ち着いた時に喋りたいと思います。セレモニーの約5時間ぐらい前からファスティングする必要があり、セレモニー前は空腹の状態で向かいます。契約書にサインをしている時、死に至る可能性があるという文字を見た時に、自分がこれから体験することの大きさをもう一度感じました。そんな中でも一緒に参加してくれた奥さんの存在は、いつも計り知れない安心感を感じさせてくれます。ちょっとね、お昼寝してだいぶ回復したので、いやーマジでどこから話せばいいか分かんないんですけど、今日とりあえず2日目のもう5時とかなんですけど、これから7時にね、アイワスカを飲みに行ってきます。ウェーバーも書いてサインもして、もう全てあとやるだけなんですけど、さっきね
ブレスワークをしてきました。まあブレスワークって本当にいろんな種類があるんですけど、僕たちが今回やったのはセメテックリリースっていうやつで、まあ、1時間ぐらいあるんですけど、簡単に言うとこう呼吸を使ってで息をめっちゃできるだけ吸ってで吐くみたいなみたいなのをすごい何回も何回も繰り返してでまた息をね吸ってで息を止めるみたいなで息を本当90秒ぐらい止めてでまた吐くみたいな、まあ、そういうことをね繰り返すことによって脳内にね DMT っていう、成分があるんですけど、それがリリースされるんですよね。で DMT っていうのは、生まれるとき死ぬとき、あと夢見るときとか死にそうになるなりそうなときの体験のときとかに脳内からリリースされる、ケミカルなんですけど、自分の呼吸を意識的にパターンを変えることによって自分の脳から DMT をリリースすることができて、昔に経験したことだったりとか感情だったりとか自分のガイデンスだったりとかクリアリティだったりっていうのがすごい綺麗に見えたりするんですけど、まずこのブレスワークをするためにもインテンション意図は何かっていうふうに聞かれます。なんで来たのか、なんでブレスワークをするのか、なんでアイワスカを飲むのか。僕のインテンション意図はアメリカに8年前ぐらいに来て日本を離れて、僕が YouTube を始めたのはアメリカでの生活をシェアしたかったから始めたんですよね。でも多分それと同時にただ日本語で自分が経験したことをシェアしたかった、喋りたかった、みんなとつながりたかったっていうのが多分本当の理由なんだなっていう風に最近気がついて、でアメリカに住むことによって1年目2年目はすごいいいんですよね。本当に全て経験したことが普通に日本のみんなにシェアすることができる。ただ3年目4年目5年目とか長く住めば住むほどアメリカでは簡単に露出されてる情報だけど、日本ではまあ見ない情報だったりとか聞かないことだったりとかっていうことも経験するようになるんですよね。でそういう経験を通すごとにどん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 自分の中でこの情報はみんなにシェアできる、この情報はみんなにはシェアできないみたいな感じで自分でどんどんこうリミテーションをかけて自分の中で勝手に選択してどういうことをみんなにシェアしてどういうことをみんなにシェアしないかっていう風に勝手に決めていってた自分がいて、でどんどん話せない自分がいて、でどんどん自分の中で溜まっていって溜め込んでいってる自分もいて、僕からしたら普通のことだし日常的に起こってることだし、身の周りで全然起こってることが日本ではめちゃめちゃタブーだったりとか法律が違うから全然違う見方でテレビで報道されてたりとか、そういうことをいろいろ経験して見てきたからこそそういう情報をシェアするのがすごい怖い自分がいて、それを受け入れる、その自分を受け入れることによって見方がシフトしたっていうか、その後に隣でケイラもブレスワークしてたんですけど申し訳ない気持ちにすごいなって、それはなぜかっていうと自分の中に愛っていうものがたくさんあったんだけどそれをシェアしてない自分がいて、シェアするのが怖い自分がいて、シェアの仕方がわからない自分がいて、それにすっごい申し訳ない気持ちになって、ブレスワークが終わった後にケイラにハグして愛してるよっていうことを本当にもう一回伝えて、でなんかそれをすることによって本当に自分の気持ちが楽になって、自分の心が楽になって、でそれと同時に本当に日本のみんなをハグしてる自分がいて、日本のみんなに愛を表現してる自分がいて、話をする、表現するっていうことをは怖くないっていうことを自分で学んだ時にみんなそれぞれに愛があるんだっていうことに気がついて、で僕はそれを話すだけではなくて見せていく形にしていくっていうことを必要なんだよっていうふうに教えてくれた気がして、すごい日本とコネクションを今でもすっごい感じるんですよね。僕の生まれた故郷でもあるし、ホームでもあるし、僕を育ててくれた場所でもあるし、育ててくれた人たちがそこにいるからこそその人たちがみんな大好きだし本当に愛してるし、もうあと1時間後ぐらいにアイワスカ飲みに行くんですけど、どういう経験をするかっていうのも話すのもすごい楽しみだし、僕のここで経験してる事実、本当のことをただみんなに伝えたい。本当に僕それだけで、多分僕たちはテレビを見て育ってきた、ずっと。で日本のチャンネルは12チャンネルしかないんですよ。アメリカはもっとチャンネルがあるんですよ、100チャンネルぐらい。で例えば何か物語を語る上で僕たちはある意味12種類ぐらいの見方からしか世界中の情報だったり何か物事が起こった時に学ぶことはできないんですよ。で実際にアメリカに来てとか海外に行ってみてとか、実際にその出来事が起こった場所に行って自分の目で見てみないと本当の事実っていうのは絶対にわからないんですよ。で飲んでからもすごいどこまで行くのかなっていうのはすごい気になってはいるんですけど、そこが僕の本当の使命なのかなっていうふうに
つくづく感じて、で本当にここに来てよかったし、これからいろんなことをさらに経験してレベルアップするし、アップデートされていくと思うんですけど、人間としてもそれは楽しんで、そして奥さんが最初にここに来て経験してくれたからこそすごい信頼してこれたし、今回も一緒に来てくれることがすごいどれだけ自分にとって大きな力になっているかっていうのも改めて感謝してます。それと同時に僕にここまで大きなチャンスをくれて、いつもサポートしてくれる家族だったり兄弟とか、本当に本当にいつも感謝してるし、本当に幸せだなって思ってます。これからもね、僕は日本語はめちゃめちゃ大切だし、日本のコミュニティも大切だし、日本のみんなはすごい大切です。だからこそこれからもいろんなことをシェアしていくし、愛を持って世界平和っていうのが僕の目標根本にあるところなんで、そこをこれからも忘れずにね、そしてこの思いを今ここにドキュメントしたかったんで、アイワスカね、マザーネイチャーって言われてるんで、地球のおばあちゃんに会いに行ってきます。実際の、ね、映像はシャーマンとかも撮影はできないし、実際の映像とかも撮影はできないんで、カメラはここに置いていくんですけど、また終わったら報告しに行きます。ありがとう。行ってきます。昼ご飯食べてね、ちょっと昼寝して、今日2日目のアイワスカなんですけど、いやーマジで昨日の話をちょっとしたいんだけど、マジで強烈すぎて本当にどこまで話せるか本当にわからない。マジで本当に想像以上だった。マジでめっちゃなんかしんどくなる、自分と戦う瞬間みたいなのがあって、本当に逃げ出したくなるぐらいだけど、我慢だっていうふうに自分で言い聞かせて、それを乗り越えてたりとか、もちろんね楽しい瞬間ものは多分多いんだけど、きつい時ってすごいやっぱりよく覚えてるし、まあ、それが人間のサバイバルモードっていうか、ある意味デフォルトであって、例えば心配とか恐怖とかペインとかがなければ僕たちはここまで生き残ることは多分できなかっただろうし、それがまあサバイバルしていく上、生き残っていく上では生物として必要なことであるからこそ、ただなんか感謝は勝ってるんだよね。最終的に、最終的にここに来れたことは本当に特権だと思ってるし、アイワスカに教えてもらったことでわけわからないこともたくさんあるんですよね。でそういうところが多分この2日目3日目で完成していくんだなっていうのはすごい思うし、あとね周りの人にすごい昨日はねエネルギーを持っていかれてたんで、今回はそれを僕の、まあ、一つのテーマ、自分のエネルギーを自分で守る、自分の物事を今日はしっかり目を向ける、まあ、そういうところの境界線、バウンドリーをしっかり学びたいなと今日思ってます。行ってきます。
しょう。すべての感謝ですよ。さあ、こう思いやる感謝です。まして、また後で動画撮ります。最後の夜のセレモニーに行ってきます。2日もね、セレモニーはとんでもなくて、もうまた時間ある時、余裕ある時に話します。最後ね、今回はサンライズまでね、11時からサンライズまでのセレモニーなんで、またね、違う日にちをまたぐんでね、また違う感情になるんだろうなっていう感じで行ってきます。楽しみました。セレモニーは約4時間から6時間で、周りの人との会話は必要なヘルプ以外では禁止されています。1杯目をもらいに行く前に全身整理してもらい、シャーマンの直感で人それぞれ自分に合った分量をもらいます。味は酸味が強すぎる梅酒みたいな、美味しくはないですが、感謝の気持ちを持って飲むことで受け取る経験に対してもさらに感謝を持てるので、学びがさらに増えるということも飲む前に教えてもらいました。1杯目を飲んで1時間後ぐらいに体がハイになる感覚を得て、2杯目を飲んでから幻覚も見始めます。ここでお見せできるのは僕が体験したわずか一部のビジョンですが、2日目の夜は死んだり生まれ変わったりという体験を何十回も繰り返しました。6時間のセレモニーで100年以上いろんな人の人生を生きた感覚でした。ちょうどラストの、ね、セレモニーが終わりました。はあ、正直1日目は結構撮影できたんですけど、2日目3日目は撮影する気力もなくて、自分のセルフグロースの時間に使いたいなっていうふうに思って、まあ、アイワスカって要は意識の世界と無意識の世界がこう混ざわって、どっちの世界にいるかわからないような状態になるんですけど、セレモニーにいるっていう意識はあるんだけど、またその無意識の世界でまた違うセレモニーをやってて、そこは全部自分の、全て自分から来るんですよ。このアイワスカを飲むことによって、自分が考えてることとか、自分の DNA に今までずーっと長い間ストアされてきた情報データっていうのを元に、自分がこう無意識の世界を勝手に作り出してるんですね。それと同時に意識の世界、自分が今コスタリカに来てシャーマンに会ってアイワスカを飲んでセレモニーにいるっていう意識、その2つがこう行ったり来たりしてるような感じ。目を開ければこう周りに人がいて、同じようにセレモニーを受けてる人がいるっていうのも普通にわかる意識の世界で、目をつぶればいろんなビジョンが見えて、いろんな、まあ、ストーリーですよね。本当に自分が映画の中にいるような感じで、映画を見てる時もあれば、その映画の、まあ、ある意味自分がそこでは主人公なんで、自分が行動を取ってる自分がいたりとかで、その行動とかももう全てなんかリアルなんですよ。完璧にリアルで、もう本当に自分がそこにいて、でそこにいるっていう認識だけじゃなくて、そこにいてその時の感情とかも全て感じるんですよね。でいろんな感情が人間ってあって、でその感情をもういろんな形で感じることができて、でいい感情だけじゃないです。もちろん辛い感情だったりとか、人の痛みとか、気持ち悪い感情とか、
っていうのもすごい多く感じて、でそういうことをまあある意味感じることによって、その逆にある幸せとか愛だったりとか感謝とかっていう感情をより感じれることができて、まあ、そういうその2つの世界観を行ったり来たりしてるような感じで、もちろんオーディオとかもすごい聞こえるし、ビジョンも見えるし、いろんなメッセージも受け取るし、特にね2日目の夜がもう本当に強烈で、もう最後の一人になるまで、僕は分かんないんですけど、本当にマットの上に座ってるみたいな状態で、自分で立ち上がれなくて、ヘルパーの人が何人も来て、交代交代にハグしてくれたりとか、一緒にこう立ち上がれるように、この無意識の世界にずっといるんで、こう頑張って意識の世界、リアリティにこう頑張って戻してくれるような作業を、いろんな方法を使ってやってくれて、声一緒に出してみたりとか、こう目しっかり開けて見るんだよっていう風に教えてくれたりとか、なんかすごい特殊ななんかオイルみたいなやつを頭にかーってつけて、手にもつけて、こうやってで匂いを嗅いで、その匂いを確かめたりとか、ケイラも一緒にずっとそこにいてサポートしてくれたりとか、二日目の夜はとんでもない経験をして、なんだろう、ここまでの情報を受け取ると、なんか人間ってある意味放心状態になるし、すごいなんか戸惑う、無意識の世界で生きたこと、学んだことっていうのがある意味全てなんですよね。本当にそれが全てなんですよ。でもあれ？じゃあ今のリアリティは何なの？っていうこの混乱が生まれるんですよ。間違いなく無意識で生きたあの世界が本当のリアルなんですよ。ただそれがリアルじゃない、リアルでもあるんだけど、そこに何かある意味こう偽りのものが かぶさってるのが今のリアル。人それぞれ経験違うんですけど、僕の経験は本当になんかストラクチャーされてたっていうか、めっちゃ深い理解ができて、このある意味世の中の構図であり、すべての法則であり、自然界のルールっていうか、自然界の法則ですね。自然界の法則をその無意識の世界、セレモニーで学んだなっていうような感じで、こう未だにこううまくその二つの世界をインタグレーションって言うんですけど、セレモニー終わった後にみんなでこうサークルになって、どういうことを経験したかっていうのをこう話す機会、シェアする機会があって、そういうことを話してフィードバックもらって、それをやるのと同時に、自分でもやっぱりこれからプロセスしていかないといけない。リアルの世界でこれからもずっと、まあある意味生きていくことにはなるので、どうこの僕が経験した無意識の世界っていうのをうまくインタグレーションしていくかっていうのが今後の、まあある意味課題ではあるんですけど、自分の中での。ここ本当にすごい場所なんですよ。全然撮影しなかったんですけど、B-rollとかもっと撮るかなと思ったんですけど、だけど、なんかそういうことも必要ないなって思う自分がいて、その一瞬一瞬は自分のためだけに起こってる一瞬一瞬、全てが全てみんなにシェアするものではない。もちろんみんなにシェアしたい気持ちもあるけど、それと同時にその一瞬一瞬を自分の中で本当に大切にしたいっていうふうに思うことがすごいここに来てあって、なんでもしかしたら動画の作りが最初はすごいいっぱい撮ってて急に飛んでるかもしれないんですけど、それはそういうことで、その期間は本当に自分と自然とすごい向き合ってたっていうことをみんなに分かってもらえればなって思います。で、3日目のセレモニーは、夜ミッドナイト11時から朝のサンライズまでの時間だったんですけど、一杯目飲んですごい体が拒否してるような感じがあって、ですごい体が重くて動かなくて、ある意味こうすごい地獄にいるような感じ、お腹も空いてたし、でも何もできないしみたいな。で、2杯目のメリセは飲まずにそのまま寝ちゃったんですけど、本当にめちゃめちゃ深い眠りをして、僕の手には負えないレベルのものだったのかな、だから自然に寝るっていうところにつながったのかなっていうふうに思って、1日目はすごい今まで自分が生きてきたサイクル教えてもらった感じがする。どこで自分の弱さがあり、
なぜそのパターンが常に毎日続いてたのかっていうのをこうある意味教えてくれた。2日目は自然の法則っていうのを教えてくれた。自然の法則を生きた。何回も何回もリピートして何回も何回も生きた。3日目は、まあ、ある意味寝てた。だから来るときにこう3日で全てがストーリーをコンプリートするっていうふうに思ってきて、まあそういうふうにも言われてきたけど、周りにインコンプリートな状態で、3回のセレモニー終わった感じで、いい終わり方は僕はできたかなってめちゃめちゃ思ってて、ここにまた帰ってきて自然と向き合う機会は絶対あるなって確信してて、辛い経験っていうのはすごい言葉が違う気がするんだけど、地獄っていうのを経験する何回も、なんか天国を経験しに行くっていう感じじゃなくて地獄を経験しに行くっていうような感じだから、生きてる時今が天国っていうそんな感じがしましたね。でも本当にこの経験をできたことがすごい特権だし、すごいそれに感謝してるし、今ここで気づけてよかったなっていうのはすごいあって、本当に感謝しかないですね。本当に本当に感謝しかない、マジで。本当に自然に感謝してるし、全人類に感謝してるし、全動物にも木々にも食べ物にも魚や虫たちにもすごい感謝してるし、まあ何よりもこの地球にすごい感謝が大きくなったなっていうふうに思います。いやー、この後はまた最後のインテグレーションサークルがあって、そこで3日目の経験をみんなでシェアして、今日はここに泊まって明日、ここからは出るっていうような感じで、また1週間僕はコスタリカに残って少しインテグレーションの時間を待ちます。急にね、社会にはちょっと今は戻れない、全く戻れない。全てもうなんか同じ人間じゃないんだよね、全く。なんかセンターに戻ったっていうのが一番正しい表現の仕方だと思うんだけど、自分の軸が戻った、コンパスの槍がこうしっかり調整されたような感じがするし、この状態をできるだけキープすることが自然の法則に伴うことであるっていうことを理解してるからこそ、今の状態っていうのをできるだけキープすることが大切で、それをこういきなり今まで生きてた世界に戻ってするのはちょっと難しいんで、まあ一週間コスタリカに残って、また動画撮れるときに撮りたいと思います。はい。ああ、すごいよみんな、これは。ありがとうございます。最後まで動画ご視聴ありがとうございます。今回はコスタリカでシャーマンに出会い、自分の先祖にも会うことができました。それと世界平和の方法をアヤワスカに聞こうと思ってたんだけどね、それを教えてくれなかった気がします。でもなんとなく答えを植え付けられた気がします。